勝つためにのリサーチがすごいですよ、はい、それは多分今の経営関係でもつながる。先生うまい、ほんとそう。お店出す前に大変だったのは、一回物件ダメだった時だった。あったね、確かにギリギリまで案外予約がまだ入ってなかったね。あれ不安だったわ、おやって思った。作りたいスタイルじゃないですよね、この話。立てるスタイル、受ける、立てるスタイル。そんなに、そんなにさ、まあでも当時ってちょっと声もうるさかったし、なんか柄もなんか悪くて派手だったし、今も柄悪いから。あれ、この先にこれやりたらラーメン屋だった。ああ、つけ麺安でね。まあ、安くればいまいね。いや、難しいな。水も食らえましたね。いや、水も大体ないからね。めっちゃ嫌ね。ここはね、一番好きなやつだけど。日中とか放課後は、はい、結構ここに1年生、2年生関係なくこうタムロしてて、はい、ちょうどここが中心メンバーいけてる、こうかっこいい先輩がこう選挙する場所で、そう、ね、ここ4日間、ここがなんかそういう先輩たちがみんなこういてね、はい、そう、ここがね、学校で一番いけてる人たちが取れる席なんだよね。あ、こういう感じで1年生の時は憧れてたんだよね。憧れてましたね。いずれあの席を取りたいっていう、ね、ここ手届かなかったもんね。今届くんじゃない、今届くんじゃない。おお、あったよ、そんぐらいは。あった。でも最初から仲良かったんだ。そうだね、仲良かった。もうこの5人でギュッと固まって、あ、いやいや、8人いて、はい、他の男子もみんなで一応仲良かった。へえ、まあ、ロンドンのメンバーにはなってない他のあと2人がね。クラス何人だっけ。38、36か8だね。36とかじゃなかった。36人で、はい、あの男子が8人だった。あ、男子8人。まあ、もともと独立したいねっていう学校からお話があったわけじゃないですか。その時にこう、あいつもいるよぜみたいな女の子は、女性スタイリスト必要だっていう。俺全然記憶にないよ。あったあった、記憶にないわ。だ、当時オーブがさ、その女性スタイリストがいるみたいなので、特集で集客に差が出たっていうのを聞いてたから。なるほど、そんな話してたんだね。例えばそのワインディングとかオールウェーブとかあるじゃないですか。その技術とかは当時どうなんですか。長岡が上手かったです。ダントツでね。長岡は上手かったですけど、はい、他は別にドングリのセイクラブみたいな。あ、本当ですか。長岡とあとジャカルタに小林っていう、はい、この2人が技術的には、はい、そういうこう、コンテスト、実技の成績が良かったですね。すごい、すごい良かったじゃないですか。2人がね、一回こう怒られた時は、はい、長岡だけ怒られなかったんですよ。成績がいいから、はい、長岡はいいよ、できるからってね。あの名言生まれたもんね。いまだに僕らの中で使われますよ、その名言。本当です。長岡はいいよ、できるからっていう。いや、そうなんですよ、ね、どういう理論っていうのあったの。創業するまでに一番大変だったんですか。あんま大変って思わなかった。まあ、ただほんとギリギリですけど、オープン2日前ぐらいになって届いた、レセプションのソファーが、はい、デヴィ夫人の家にあるようなアンティークで、はい、これやばいなって思って返品したけど、エレガントすぎたんですよ。エレガントすぎて、だから2日前とかなんで、2人でね、だいたいこう買いに行ったら倉庫から送られてくるんで、はい、オープンまで間に合わなくなっちゃうんで、現品買わなきゃいけないということで、はい、僕と吉田が埼玉の四季まで行って現品買ってきましたね。あれはちょっと大変だったもん。やばいっす、それタイムやばいっす。お店出す前に大変だったのは、一回物件ダメだったんだけど。あったね。確かに、それめっちゃ大変だったね。その、もともと今ロンドン1号店ができる前に、はい、それよりも2ヶ月前ぐらいに、本当は違う、銀座の違うテナントでお店を出すはずだったんですよ。で、申し込みも終えて、で、物件の融資も動き始めてて、で、内装もね、レイアウトとか、デザインもだんだん話進んでて、はい、あと契約だっていうタイミングで急にオーナーから NG 食らったんですよ。新規対応はちょっとって。あ、そうなんですか。で、もともとそのオーナーさんが結構お年を召した、はい、おばあさんで、はい、その人がまあ OK って言ったんですけど、そこの娘さんがギリギリになって、多分新規対応をやめた方がいいよみたいなって言ったんです。っていう助言があって、ギリギリで NG 食らって、
なのでその前もお話したけど7月にうち創業してるんですけど、でもオープン8月なんで、この4ヶ月のブランクっていうのは本当は6月に1回店が出たはずだったんですけど、あの時がオープン前で言ったら大変だったのかな。確かに結構我々はバタついた感じでした。そうですね、そっちのテナントにしては未来変わってたよね。いや、ただ変わってたと思う。どうなってた？価格が大きかったな。いや、もうなんかすごいやっぱり考えてたので、その独立するまで卒業してからの8年、はい、すごいもうミーティングにミーティングを重ねて、はい、市場のこと、背景とか美容業のこれまでのことを、価格帯、いろんなことを本当みんなでミーティングにミーティングを重ねてたんで、はい、これでダメだったらもう向いてないっていうか美容室をじゃあどうやったら成功させられるのっていうぐらいまで本当にいろんなミーティングシミュレーションを重ねてたんで、なんかもう大丈夫っていう感じが強かったです。あ、もう不安とかよりも、はい、ただ例えばお金があって、ただお客さんがついて、もう俺たちやれるよねって出した感じではないので、不安は俺はね、オープンのね、本当多分ね、数日前ぐらいから。わかる。いや、わかるよ。わかるよ。もう本当にオープンっていう時になると、予約がやっぱりいざ予約帳が埋まってかない。あれ不安だったな。でもやっぱり当日になったら、オープンしたらもそこからもう連日ね、ずっと大盛況だったんですけど。やっぱりなかなかギリギリまで案外予約がまだ入らなかったね。あれ不安だったわ。ちょっと。いや、って思った。でもなんかやっぱりあの時にプレイヤーでもない、なんだろう、こうまだこの世にロンドっていうものが存在してないものが存在してる瞬間に変わって、で出会ったことのない完全な新規のお客様がロンドに予約入れてくれたってことがすごい嬉しかったり、なんかそういうこう一人一人の本当お客様の大切さみたいなのが思い出として残ってますね。なるほど。やっぱり何百人っていっぱいロンドンには毎月すごい人数のお客様新規でも来て、ね、もらっているけど、やっぱり本当一人一人のお客様のね予約いただくっていうのは本当簡単なことじゃないし、すごい貴重な思いをなんかあの時の俺はずっと覚えてるな。気持ちの中一人帰っちゃったって怒って帰っちゃった。待たされすぎて。誰のお客さんフリーから新規は確かで、多分ね、俺が入ろうとした。大体返すんだよね、そういう時。入ろうとしただけなんだけどね。あの、お客さんが来て、とりあえず席に通して、はい、でも誰も入れなくて、はい、すいません、帰りますって言われました。あー、でもまあ、悲しいな。そうですよね。でも、まあ、その当時のお客さんには申し訳ないですけど、その日の夜のミーティングでは、むしろやっぱりこれから伝説を作る美容室、オープン日に一人ぐらい帰んないとなってそれぐらいの盛況ぶりをね、見せられたっていう一つのこうだから落ち込むとか、それに対してどうしようではなかったです。それくらいじゃなきゃ、これから伝説の美容室にはならんぞっていう盛況っていう感じだったよね。でも俺その時ね、覚えて感じたこと、あ、こっちの方向なんだこの店えらい楽観してくスタイルなんだな。やっぱり育ちは結構ゴリゴリなので、はい、そのお客様神様的な、はい、そのメンタルがあるから、やっぱ一人お客さん帰ってしまったっていうのを聞いた時に、やっべーじゃんこの店ってちょっと思ったから。お久しぶりです。お久しぶりです書籍が出ました。おめでとうございます。はい、え、いいの？はい、ぜひ。ありがとうございます。先生用で。あ、本当サインもらえますか？じゃあそうっすね、せっかくなんで。サインとかないの？中学生の頃から用意してありますけど、はい、どうぞ。いやー、懐かしいわ。小林さん、行きますか？3階までは階段でって言われて。そうね、3階まで言われてたっけ。何回覚えてんね。そういうほんとちっちゃいこと覚えてんだよな。お顔懐かしいな。懐かしい。レイアウトはちょっと変わってる。ロッカーも一緒もんね、これ。一緒。ノブ、これこの辺なんだけど。ノブ、俺、マキだ。マキとあっちだったね。そう、だから黒板こっちだったよね。教団が。そう。そう、そう、そう。
ここでずっと僕はこうやってたんですね。マジでそこなんかね。これはね、多分この辺。あ、ヒロはね。水はこの辺。水はこの辺。なんかドリンクなかった自販機。なんかトイレの感じがちょっと雰囲気変わってる。あ、2階か。これは卒業。これ卒業式。カイ君の写真ないの？ないだろう。あったらダメでしょ。いや、なんかこれすごい。ことならなんかさ、クラスで作ったやつを持ってくれば。先生が、日本屋先生が貼ったやつ。でもあんまりこっちの方載ってないやつあれかどうけど。あ、これ。その全国制覇ね。とにがい。これ一緒ですよ、これ。え、一緒さんですか？もう本当だ。前髪短い。これ僕ですよ。それ卒業。あ、これ俺だね。この写真の作りなんでみんないんの？なんで俺がいないの？逆にかぶれてんじゃん、脇そう。あ、慎太郎シングルピンとかつけてたわ。あ、懐かしい。これそう付けだったもんね。これ3ってやってるじゃないですか、僕。はい。これなんで3ってやってると思うんですか？ピースじゃなくて3ですか。僕在学中にコンテスト3個優勝してるんですよ。最強ですね。これ3個目取りましたっていうことです。3点です。もう15年以上前の話になりますので。もう覚えてないですよ、そうね。悲しいな。そんなことはね、多分学校の中でこの人たちを知ら、この人たちのメンバーを知らない人はいないと思うくらいで、全員集まるところの、親睦旅行なので、この方たちは、みんな学ランで来まして、ね、何いたっけね、あの時8人ですね。メンズ8人みんなで学ランで、はい、カッコつけて歩いてました。キャーキャー言われたんすよ。とにかく目立ちたがり屋で、と言いながらも美容は好きだったので、うん、いつも教室の中で、多分固まってお話をしてた印象はあります、うんうん、実はこのメンバーは日比の50周年の記念すべき入学者だったんです。あ、そうなんですか。あ、そうなんですか。知らないことだらけ。あ、そうなん。はい、今年で67年目を迎えるんですけれども。だから盛大だったんですね、いろいろコンテスト。そうですが、スクールコンテストとか、そういうものを体育館をお借りして進めたり、うん、だから代々木体育館だったんだ。で、その年は、うん、で、そこのコンテストでなんと優勝ですよ。あれが初めての優勝になるのかな。あれが、そうですね、あの1年生の終了コンテストですからね。僕がモデルで、で吉田と、あとそのジャカルタに行ってる小林と、はい、あともう一人女の子がいたんですけど、はい、この4人のチームでグランプリ取ったんですよ。すごいです ね。僕は本当にさっきちょっとお話ししてましたけど、学科ダメ、学科は歩行認定試験って言われるワインディングとか、そういうベーシックな技術はほぼ追試なんですよ。なんですけど、コンテストにかける情熱だけはありまして、うん、それこそそのメンズ、僕がモデルだったんですけど、はい、そのメンズモデルっていう時点で、はい、もう入賞すらないっていう感じだったので、はい、言われてましたよね。言われてるのを分かってて僕で行ったんですよ、メンズで取ろうっていう、はい、目立ってるからね。それこそさっきの三角公園で、はい、先輩たちにどうすんのお前らコンテスト、いやモデル慎太郎で行きます終わったなって感じ言われた。みんな先輩たち、ああお前ら終わったなって、あもうないじゃんじゃあドン前みたいな感じだったんで、ね、当時から言ってましたけど史上初とかそういうの好きなんですよね。そうなるほど。それを変えたいっていう、はい、まあ、すごくあったよね。あった。でその中で一人だけすごいこう僕らの憧れる先輩がいて、はい、でその先輩たちがみんなね、こういや終わったな終わったなって言ってる中、その一人の先輩たちだけはお前らグランプリ取んのって言われて、で、あ、僕たち狙ってますって言ったら、それ2年生のコンテストと1年生のコンテストが同じ日同じ場所でやるって、はい、でお前らあのグランプリ狙ってるんだったら表彰台で会おうって言われた。めっちゃかっこいいっすよ。めっちゃかっこいい。でしかもその先輩もグランプリ取ったんすよ。表彰台で会ったんだよね。先生はそんな時どう、なんか思ってたんですか。もう策略がすごかったですから、ここは。あ、もうそこは、はい、委員長が、はいはい、もう全部後から聞いたら策略があったから、ね、いやもうグループを決めるところから。あ、もう策略なんですね。くじ引きみたいな。
自分が組みたい人のメンバーをやってる時にはもうみんなこの辺チームが決まっていたらしくて、そうかもね。で私たちは知らないまま、あこのままちょうどなんかうまくいったねっていう風な話をしてたら、もうここはこう組んでメイクができないからメイク、絵が描くのが上手な女の子を入れる。いやしかも 天才がいたんですよ、はい、僕らにその女の子は実はキーマンなんですよね。そうです僕らはもうそのチーム結成の時には、はい、その天才を引き抜こうっていうあいつが必要だっていう。確かにね。でもそこからの戦略はもうこの学生の頃からいろいろ戦略を練って、はい、何かやるって言った時にはこちらがダメ出ししなくてももうこちらがダメ出ししてるので、こだわりは強かったですね。癖ありますねこのクラス。かなり。なんで衣装作りをすると、もう2日3日だってみずほ寝てないって言ってた。最初袴から始まったんですよね。そうそうで衣装も何日も寝ずに作ってきて持ってくるじゃないですか。持ってきた瞬間に、あこれないわって言って。ダメダメ。日日の方向性はそこから始まりますからね。あそうそう。勝つために、うん、これはどこも勝つためにのリサーチがすごいんですよ。確かにそれは多分今の経営関係でもつながってる。あ先生うまい本当そう、うん、この審査員はこの先生、ね、今までの方向性はこれ、うん、全部計算してたでしょこれ、うん、やっぱり過去の受賞作品をの資料を何大会も遡って、うんはい、まずどういう傾向と対策っていうの、うん、そう傾向と対策って本当あったね。マーティングから始まるっていうぐらい。だから作りたいスタイルじゃないですよね、必ずしも。立てるスタイル。受ける、勝てるスタイル。確かに。ここそうだ。エジプトの絵から結構前に進む。絵が下手なのと、あと一番最後の、その卒業するときに、はい、卒業制作って言って、はいウィッグでこう制作をするんですよ、はい、でその制作したやつを1年生たちがみんな来て投票をして2年生の投票してでとすごい票が一番集まると学校に飾られるんですよ、はい、で僕卒業制作あのフリーザを作ったんですよドラゴンボールドラゴンボールだからもう髪の毛全部剃って白く塗ってフリーザを作ったやばそしたら面白半分で後輩たちからめっちゃ票集まったんですよ、はい、なのに飾ってもらえなかった票一番集まったんですよ、僕がなのにさすがに飾ってもらえなかったっていう記憶ありますやっぱり、さすが反逆のカリスマだね人気だけは面白かったもんね実際ここのクラスのメンバーの時には多分カリスマ美容師っていうのがすごい注目されてた時代なので日比も67年ある中で中間部夜間部と一番学生がクラス数が多かったところですなのでライバルになる人たちはすごく多かったと思うんですけれどもでもその中で本当に美容が好きでもう集まればずっと美容の話ばっかりしてて女性には優しくお母さん大好きってよく聞きましたけれどもでもそんなあの前向きなところを今でも気持ちは変わらずにそれもこの6人だからこそそれぞれの個性をしっかり持って、進めていけてるんじゃないかなと思います、まあ、いいところは自分のいいところをしっかり出してそれぞれ苦手な部分というよりもいいところをそれぞれ出して、頑張って進めていると思います、まあ、これから先まだまだ今進んでる途中だと思いますけれどもこんなに立派に本まで出されて、はい、すごい活躍しているのは、すごく、誇りに思いますこれからもますますの頑張っていただいて美容界を盛り上げていただきたいなと思いますのでまたこれからもよろしくお願いします頑張ってくださいありがとうございますロンドンのユースロゴがね、ロゴが
まさかこれが俺らになんかちょっとこうストリーミングされてた。入ってる。入ってないと。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。失礼します。ありがとうございます。